誰かのために、未来のために、笑顔の種をまく人がいる。シーダー。今回のシーダーは石飛健一さん。鳥取県の砂の美術館で砂像作りのワークショップを行い、幅広い世代にその魅力を発信しています。砂の美術館は砂と水だけで作られた砂像を展示している世界で唯一の美術館です。お客様にも砂像を作る体験をしていただきたいということで、定期的にワークショップを行っております。やっぱり思い出に残してほしいということと、自由に楽しみながら作っていただくのが一番いいと思います。そんなシーダーのルーツは2009年に開催された世界砂像フェスティバル。鳥取市で世界砂像フェスティバルという砂像のイベントが開催されまして、そこでスタッフとして働き出したのが砂像の出会いです。プロの彫刻家の、制作の風景見ていたんですけどね、砂でそのような大きな彫刻ができるということ自体に感銘を受けまして、そこから砂像の興味がどんどん湧いてきまして、砂像を扱うような仕事をしてみたいなと思っていったのがきっかけですね。砂像作りだけではなくて、日頃やることのないそういう一つ一つの積み重ねや経験、そういうものは特に子どもたちは将来役に立つと思います。そういうところの私が少しでもお手伝いして経験を積み重ねてほしいと思っています。シーダーのまいた種が鳥取の未来に笑顔の花を咲かせる。